show you another way. So put your glasses on, nothing will be wrong. There's no blame, there's no fame, it's up to you. The first brush you'll be finding, whatever holds you back. I can't get it all. Tell me what, tell me what, tell me what you want. I don't know why, don't know why, don't know what to say. Tell me what, tell me what, tell me what you say. I don't know why, don't know why, too late, it's too late.親父さん、最近いい話あるかい？いや、さっぱりだね。まったくな。この頃じゃミッドランドのご城下さえなんだか暗いからな。やっぱりグリフィスってやつが国王になったせいかね。ダメですよ、そんなこと言っちゃ。どこで聞かれてるか。ほらまたあいつらだ。かわいそうだが関わらん方がいい。殺されちまうぞ。誰か。なんだ、ここにはかわいそうなお嬢ちゃんを助けてやろうってやつはいねえのか？情けねえな。なあ、お前たちもそう思うだろう。親父、艦長はここ置いとく。親切な奴らが席を開けてくれたぜ。親父、酒だ。はい。ほら、酒だよ、早くしろよ。ほらほら、お嬢ちゃん、ちゃんと継がねえとこぼしちまうぜ。そうしたらお嬢ちゃんに舐めて掃除してもらうからな。これとどうかこれとを許してくだされ。つけんだよ、じじい。おじいちゃん。先にぶつかってきたのはそっちだろうが、それをただ謝っただけで済まそうなんてダメんだよ。だから俺たちがてめえの代わりにしつけてやろうってんじゃねえか。なあ。さあお嬢ちゃん、俺にもついでくんな。はい。おっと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 。とうとうこぼしちまったぜ。まったくしつけのなってねえお嬢ちゃんだ。ほらお嬢ちゃん、こぼしたやつをきれいに舐めとりな。さあ、早くしねえと染み込んじまうぜ。もったいねえだろうが。何グズグズしてんだよ。ほらお嬢ちゃん、うまいだろ。よし、その調子だ。お嬢ちゃん、残さずに全部舐めとるんだぞ。ついでにテーブルの上を全部舐めてきれいにしてくんな。そいつはいいや。頑張る。
誰だ？なんだ貴様、俺たちが誰だか分かってんのか？てめえ、こんなことをしてただで済むと思うなよ。お前らの親玉に会いたい。なんだと？お前らの親玉にことづてを頼みたい。黒い剣士が来た。それだけでいい。黒い剣士だと？そうだ。頼んだぜ。あの男、とんでもないことをしでかしてくれたぞ。黒い剣士だと？はい、全身黒ずくめの男です。やたらと早打ちのできる弓矢と身の丈を越すような大きな剣で城の連中をあっという間に。大臣殿、いかがなさいますか？草の根を分けてでもこの男を探し出すのだ。必ずひっ捕らえてこい。はっ。あのお方に何と申し開きをすればよいのか。黒ずくめの男だ、逃がすんじゃないぞ。なるほど、町の騒ぎはそういうことか。へい。大臣をここへ呼べ。へい、すぐに。奴がここへ来たか。黒い剣士。また貴様たちが。いつでもお前を見ているぞ。お前の体は我らのものだ。逃げられはしない。あなたの血、肉、骨、みんな私たちのもの。そうだ、すべて我々のものだ。黙れ。俺のものを。てめえ。楽園、楽園、楽園。この楽園のある限りお前
の怒りも悲しみも苦痛も、そして恐怖さえも全て我らのものだ。黙れ！これはよく参られた。久しぶりですな、ご領主殿。おっと失礼、今は大臣殿でしたか。申し訳ございません、ご領主様。しかし私に何の相談もなしとは水臭いですな、大臣殿。今回の件は事情も知らぬ流れ者のしでかしたこと、どうか水に流して。その男は黒い剣士と名乗ったそうだな。生贄も金も今までの倍出させてもらう。あの男も必ずや捕らえて連れてくる。だからやつれたな。今までと違って今度は自分の身も心配せねばならんからな。生贄、金、そんなものはどうでもよいのだよ。ただ私はそれなりのもてなしをしたいのだ。豪華の中逃げ惑う人間たちの悲鳴、馬に踏みしだかれて砕ける骨の音、そういった宴の席を用意したいだけなのだよ。お待ちください。町の者には手を出さぬという約束が。知らんな。そんな。どうでもよいのだ。どうでもな。町の者を皆殺しにしろ。全てを焼き払ってしまえ。何なんだ一体この騒ぎは。大臣殿。来たか。やれ。
に乗りすぎたな。覚悟しやがれ。馬ごと鎧を真っ二つだと。あんなものを人間が使えるのか。なるほど。噂には聞いていたが、貴様が我々人を付け狙う黒い剣士か。たかが人間風情が我らに立てつこうとはな。ベーリット、肩腹痛いわ。死ね。ゴリラ様。愚か者め、何の矢を撃ち込もうとも貴様らのようなひ弱な人間ごときにこの私を殺すことなどできはしない。化け物だ。おお、まだ動けるのか。波の人間ならば最初の一撃で死んでいるところだぞ。どうだ、分かったか。貴様ら人間というものがどれほど弱い存在かということがこれで終わりだ。脆い貧弱なものよ、人間とは。貴様ら人間は餌に過ぎん。我々の腹を満たすための餌にな。餌は餌らしく。人間には殺せないと言ったよな。お前はその烙印。そうさ。貴様の言う通り人間は弱えよ。すぐ死ぬ。だがその人間がどれほど切り刻まれ突き刺されてもそれでも生き続けなきゃならないとしたら、それがどんなことか貴様も少しは味わってみろよ。やめろ、助けてくれ。同じことを言った人間たちに貴様は何をした？やめてくれ、助けてくれ。小僧、本気でこの俺様を撃つというのか。度胸だけは褒めてやろう。だが後悔することになるぞ。貴様のその頭、この斧で叩き落とされることになるのだからな。
enter any side, just shouting. What is that? It's just a sound. What is try your crown? I'm spanning my grass, walking back so when my grass you're fading. I'm waiting so long. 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 I'm waiting.人は何のために生まれてくるのだろうか。人は何を目指して生きていくのだろうか。人はなぜ大切な誰かと出会うのだろうか。すべては因果の流れの中に。